F16 ですか。まだチート上がっとですね、噴煙が。上がりよってね。うん。ん茶屋の墓だったらこれが直火でできる。そうそうそう。なんか、かまど作って、石とかばこう並べて。あ、そうそうそう。お、あ、わあ、でもうまそうね。うん。これ前回食べた時うまかったんですよ。うまいよね。うん、佐々木さんのよね。そうそうそう。で、それも安いんですよ、これ。たまに3割引きとかで売ってやる時があるもん。シャウエッセンで200円切っとった。お、シャウエッセンより安かったけど、あ、これ買いだ。いいね。そうそうそう。だけよかったですね。理由をもらいます。どうぞ。結構アルコールありますよ。あ、アルコールだろう。まあでも、一回これで、せっかくやっとるけ、これでやろうかなと。
キウドです。熱い。寒さは焚き火した。うん。無理です。マジで。本当だ。おお、危ない。お、危ない。またスローモーションで。あそこでしょ。ああのシーンでしょ。あ。はい。あのシーンよう残しとったと自分でもびっくりしました。さて今日は何ができるかな。久しぶりなんか料理した感じがしますね。あ、いただきました。あ、うまいよ。やっぱ。うまいですね。うまいですね。うん。いや、これ。もつのこの油がまた。ああ、いいですね。うん。もつ、やっぱ味が出てですね。出ますね。うん、美味しい。うまいですね。どうぞ。イカです。わ、いただきます。見てください。はい。出たあら、油また大丈夫。すみません。横ですよ、横ですよ。じゃあ、もう、はい、です。いただきます。一かそば。大丈夫。いいっす。うん。もったいない。やっぱオピテルナイフはいいですね。使いやすいですもんね。使いやすいです。あとは沸騰するまで。で最後かな。よかですか。お酒に合う味。ありがとうございます。ちょっと濃いかったかな。これご飯だったらご飯にちょうどいい。ご飯進むね。ご飯に。これ卵だったらちょうどいい。卵ね。いただきます。あったかいね。